れ。たく、もう声忘れたのか。さくらだ。ああ、店閉めたんだが、店の表札を裏返すのを忘れてな。戻るのも面倒なんで、お前やっといてくれ。ま、オープンになってても、もう客も来ないだろうけどな。しかし、助かったぜ。俺は携帯に男の番号は登録しない主義でな。ま、お前がこっちの電話にちゃんと出るようでよかったよ。それじゃ、表札の件頼んだぞ。学校行く気はあるらしいな。まあ、飯くらいくれてやる。客が来る前に済ませろよ。なんだその顔は。いいから食え。そろそろ行った方がいいだろ。意外と礼儀はなってるな。さっさと行け。迷うと遅刻するぞ。ああ、外の札オープンに変えといてくれ。忘れんなよ。とっとと行け。迷うと遅刻するぞ田舎者。誰か言ってたな。
あのさ、勘弁してよ。それはないと思うよ。参ったな。雨なんて言ってたっけ？ん？降ってんの？急にだよ。春先はこれだから。そういや、傘持ってったのか？何？誰の話？別に。ご注文は？ブレンドちょうだい。昨日の地下鉄事故の影響を受け、現在も各線で大幅なダイヤの乱れが続いています。最近物騒な事故が続くよね。ほら、そのニュースで言ってる地下鉄の事故さ、同僚が巻き込まれて入院しちまってね。っていうかちょっと不気味だよね。事故や事件を起こした人、なんか突然おかしくなったらしいじゃない。取り調べ中にぶっ倒れて廃人になった人もいるとかってさ。へえ。Thank you.
はよう。学校まで送ろうか。遅刻するぞ。ありがとうございます。おっと、君もか。ああ。くそ、変態教師が。変態教師。鴨志田にチクる気か。は？今の車だよ。鴨志田だったろ。好き放題しやがって。お城の王様かよ。そう思わねえか。いやだから。つうかよ、鴨志田知らねえとかマジで言ってっか。お前囚人だよな。あ、他にねえだろこの制服。2年か。ダメかよ、見ねえ顔だな。もしかして転校生か。じゃあ知らねえわけだ。大した雨じゃねえだろ。遅刻すんぞ。どもいて。帰りて。あの日、大きな地下鉄事故があったわね。覚えてるでしょ。巷で精神暴走事件なんて呼ばれてる騒ぎ、知ってるわね。ニュースでも取り上げられたし、犠牲者には君の高校の保護者もいた。耳に入ってきたはずよ。あの日、君はまだ単なる学生だったの？質問を変えましょう。転入先は囚人学園だったわよね。都内じゃどこにでもある平凡な進学校、そのはずだった。あの頃一体何があったの？正直に全てを話しなさい。間違えてねえよな。やっぱ合ってるよな。どうなってんだ。中入って聞くしかねえか。おかしいな、学校が。そのはずだぜ、門に囚人って書いてあったしよ。どうなってんだ。
圏外？どこ来ちまったんだ。看板、学校のだったよな。だろ？お前も見たよな。ビビらせんなよ。誰だお前、生徒なのか？つうか、格好すげえな。鎧本物か？黙ってねえで何とか言えよ、お前。おい、なんだよ。だから俺もわかんねえよ。こいつら、やべえ。落ち着けって！タイム！逃げるぞ！グズグズすんな！行け！くそ！何なんだよ、こいつら！いった！俺んだろうが！何してくれんだよ！連れて行け！大丈夫か？ああ、なんとかな。どうやら夢ってわけじゃねえようだな。くっそ、何なんだこれ。おい、出しやがれ。誰かいんだろ。どこだここ、なんかのセットか。なんで今のは。おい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 、なんかヤバくねえか。喜べ、貴様らの処刑が決まった。罪状は不法侵入である。よって死刑に処す。はあ？俺様の城で勝っては許されない。え、まさか鴨志田か。ただのコソ泥と思ったら、坂本、貴様だったとはな。また逆らうつもりか。貴様ちっとも反省してないな。え、一人じゃどうにもならんと今度は仲間を引き連れてきたのか。お前ふざけんなよ。王に向かってその口の利き方は何だ。貴様、自分の立場が分かってないようだな。我が城に忍び込んだ挙句、王である俺様に悪態をついた罪、死をもって償ってもらうとしよう。処刑だ、連れ出せ。やめろ。くそ、付き合ってられっか。逃げんぞ。
いった。いいから逃げろ。こいつらマジだぞ。ほう、貴様逃げるのか。随分薄情な仲間だな。仲間じゃねえ。ほら、早く行け。どうした、おじけづいて逃げられないか。取るに足らない小虫が。俺様はこいつの処刑に集中するとしよう。それ、クズら、ゴミを死ね。さっきまでの威勢はどうした。このゲロ殴る価値もない。今殺してやる。ん、お前俺様が誰かわからないのか。腹立たしい目をしよって。抑えてろ。あいつを殺したらすぐに殺す。やめろ、死にたくねえ。これは極めて理不尽なゲーム。勝機はほぼないに等しい。しかしこの声が届いているということは、まだ可能性は残っているはず。どうした、見ているだけか。我が身大事さに見殺しか。このままでは本当に死ぬぞ。それともあれは間違っていたのか。よかれ、カラ、聞き届けたり。契約だ。我は何時も終わる。己が信じた正義のためにあまねく冒涜を顧みる者よ。その怒り、我が名と共に解き放て。たとえ地獄に繋がれようと、全てを己で見定める強き意志の力を。殺せ。なんだと。そんなに殺されたいか。いいだろう。破る力を与えてやってもいい。よかろう。貴様、何者だ。
我が衛兵よ、そいつからやってしまえ。こいつらの真の力思い知れ。我、この力はお前のもの。やり方は任せ、自由に暴れてやる。これか。かかった。貴様ら。なあ、何なんだよ今の。それにお前の格好。お、戻った。うわ。貴様ら。くっそ、意味わかんねえ。とにかく逃げんぞ、先に行け。おら、おのれ、賊めだ。おい、絶対に逃がすな。ふざけるな。ああ、どうした？おいおい、こんなとこ渡れんのか？つっても他に行けるとこもないか。よし、一気に渡っちまおうぜ。おっと、いやいや、おい、くっそ。
お前ら城の兵士じゃねえな。こっから出してくれ。ほらそこに鍵あるだろ。外出てえのはこっちなんだよ。てかお前どう見たって敵だろ。捕まってんのに敵なわけないだろ。助けてくれよ。頼む、助けてくれって。もう来やがった。県外だ。外と連絡つかねえのかよ。一体どっから出れんだよ。おいお前ら、出口が知りたいのか。出してくれれば案内するぞ。捕まって処刑は嫌だろう。我が輩に二言はない。どうも調子いいなこいつ。二人だけで出られるってんなら気にしろよ。どうするよ。マジなんだろうな。早くしないと捕まるぞ。仕方ねえ。シャバの空気はうまいぜ。出口はどこなんだよ、化け猫。猫って言うな。我が輩はモルガナだ。うっせ、早くしろ。また閉じ込めんぞ。分かってるよ。ついてこい。静かにだぞ。もう4限じゃない。さくらさんは家出たって言ってるし、警察に連絡した方が。あ、いや、そんなの余計面倒なことになるし。ほんと、厄介なこと押し付けられちゃったな。しゃあね、ついて行ってみっか。何やってんだ。決まってるだろ、橋を下ろすんだよ。クセッケのお前、金髪より飲み込みが早そうだ。ちょっとこの像を調べてみろ。口のところだ。こんなわかるかよ。素人め、さっさと行くぞ。け、わあ、わあ、やべ、来た。とんだ素人め、じっとしてろ。おいお前、戦えるんだろ。やるぞ。来い。お前もそれ出んのかよ。速やかに黙らせてやる。シャドウめ、迎撃態勢に入りやがったな。我が輩たちを殺すために本気を出してきたってことだぜ。支援してやるから死ぬ気で戦え。行くぞ。嘘
とな。いただいていく。やっぱり素人だな。戦いってのはこうやるんだよ。意を示せドロー。弱点に攻撃して敵をこかす。その隙をついてさらに動く。基本中の基本だ。覚えとけ。ほら、さっさと突破するぞ。ゴロ。ヘルスだ。奪え。息だぞ。一歩前進だ。その力で目的達成だ。お？よし。いいか？こいつの格好どっかで見た気が。あ、くそ、頭がパニックって出てこねえ。行くぞ。待てって。何なんだ、早くしろ。こいつら確か他人の心配してる状況かよ。それにそいつらは見つけたぞ。言わんこっちゃねえ。ブレないやつで助かるぜ。あっちもやる気みてえだな。行くぞ、くらえ。来たれ、我が半身。は？
前に逃げるぞ。待てって、こいつらこんままじゃ。お前本当に何も分かってないんだな。いや、説明してる暇はないか。おい、我が輩は行くぞ。ついてこないなら好きにしな。分かったよ、畜生。こっちだ。いたぞ。やっとか、助かった。あかね、てめえ騙しやがったのか。慌てんな、こっちだ。ま、待てよ。おい、どっから出んだ。窓もねえぞ。これだから素人は、こんなの基本中の基本だぞ。その通り、お前やはり筋がいいな。外までちゃんと通じてるぜ。なるほど。ってことは、あのハマってる網を。せーの。あっ、やべ、敵に聞こえてねえよな。やっとだぜ、マジ。喜ぶのは出てからにしておけ。さあ行けよ。行けよって、お前は。我が輩はまだやることがあるからな。ここでお別れだ。ふっ、律儀なやつだな。気をつけて行けよ。あいつら使えそうだな。我が輩の見立てが確かなら、あのクセッケの方は特にな。俺らどうなった？しました。逃げ切れたってことか。もう何が何だかよ。何だったんだよあれ。城とか鴨志田とか妙な猫とか、どうなってんだよ。でかい声だな。お前ら囚人の生徒か、サボりか。あ、違うって。学校行こうとしたら変な城で。なんだ。おい、カバン出せ。おかしなもんやってないだろうな。なんでそうなんだよ。君は友達か。だったら学校に行きたまえ。彼を連れてね。だから俺だってわけわかんねえんだって。囚人の前なら通ってきたよ。おかしなところはなかった。それ以上デタラメを言う気なら学校に連絡するぞ。お前からも何か言えよ。いや、そうじゃねえだろ。待てよ。マジかこいつ。行きゃいいんだろ。国交省が辞任表明。これで新島さえ。そういえば彼女、今は泳がせておくか。マジかよ。同じ道来たはずだろう。どうなってやがんだ。
どうなってんだはこっちのセリフだ。歩道の連絡あったぞ。あの警官結局作ったんかよ。お前が一人じゃないとは珍しいな。こんな時間までどこほっつき歩いてた。城？まともに答える気ないわけか。城がどうしたって。鴨志田。のんきだな坂本。陸上の朝練やってたこととは大違いだ。うっせえてめえが。鴨志田先生になんて口聞いてんだ。お前なもう後ないんだぞ。向こうが煽ってきたんだろうが。本当に退学になりたいのか。とにかく事情聞くからな。来い。はあ、ふざけんな。私も配慮が足りませんでしたし、ここは寮生媒ってことで。え、いや、まあ、鴨志田先生がおっしゃるなら。とにかく来なさい。大遅刻は事実だ。わかったよ。ところで、例の転校生ってのはお前だな。どこかで会ったか。そうか、思い出したぞ。まあ今日だけは多めに見てやる。校長から聞いていると思うが、問題を起こしたら退学だからな。まあいい、早く職員室へ行け。川上先生も待ちくたびれてるだろう。新しい学校生活せいぜい楽しめよ。学校が古城に？喋る猫？まさか過剰投与で幻覚が見えてるの？ふざけてるなら承知しないわよ。話を進めさせてもらうわ。回答からの予告状が届いた相手は学校 OB の五輪メダリスト、体育顧問の鴨志田卓。確かに鴨志田のしたことは欲に溺れた許されざる犯罪だった。自供の裏も取れたわ。でも転入したての君には因縁なんてなかったはず。なぜ狙ったの？それは通らないわね。もう一度よく思い出しなさい。
君ね、初日から半日遅刻って説明してくれる？今お昼よ。君ん家からなら歩いたって着くわよ。確かに事故でダイヤ乱れてるけど、遅れすぎよ。ちゃんとしてよ。昨日念をされたでしょ。というかさ、あの坂本くんと一緒にいて補導されたって聞いたんだけど。はあ、関わらないでよ。問題児なんだから。彼も部活で陸上に打ち込んでた頃はああじゃなかったのに。まあいいわ。休み時間もうすぐ終わりだし、地下鉄事故の影響で今日は5時間目までだから、授業の前に自己紹介してもらいます。ついてきなさい。ところで自己紹介のことだけど、嘘でもいいから真面目にね。余計なことは絶対言わないで。もしかしてあの人？え、噂の？いきなり大遅刻とか、やっぱやばい。普通に見えるけど。目合わすと殴られるかもよ。静かに。転入生を紹介します。今日はその体調不良ということで午後から出席してもらいました。じゃあみんなに一言お願い。おとなしそうだけど切れたら。だって障害でしょ。その席はね、あそこね、空いてるとこ。悪いんだけど近くの人、今日は教科書見せてあげて。最悪。嘘。見た？知り合いなのかな、あの二人。転校前から手出してたってこと？それ鴨志田先生と二股じゃん。もうさ、さすが高牧さんだよね。つーかあの空間やばいよね。あ、そうだ、あさって球技大会だったんだ。クラス変わったばかりだから親交を深めてね。さーて、じゃあ授業を始めますか。日直起立。どうしたの？はあ、ちょっと君大丈夫？あと、もう噂になってるみたいだけど、言ったのは私じゃないから。ほんと勘弁してほしいわ。なんで私がこんな目に。寄り道しないでまっすぐ帰りなさい。さくらさん、怒ってたわよ。ああ、あと坂本くん、あのことは噂をすれば。何の用？今日補導されたんですって？うるせえな、何でもねえよ。頭も黒くしてこないし。すんませんっす、屋上で待ってる。はあ、見たでしょ、関わらないでよ。なんであんな生徒を編入させたんです？早速坂本とつるんでましたよ。前歴のある生徒と暴力事件の張本人だ。これじゃいくら私が学園に貢献しても意味がないというものですよ。そうおっしゃらずに。この学園は鴨志田君頼み、あなたはうちの花です。ただ花の裏で
地道な積み上げも必要なんですよ。校長も振動が絶えませんな。そういうことでしたら結構。これからもご期待には応えてみせますよ。